くして3日と2晩炎が消えても哀れ霊嬢の亡骸は見つからず、天に消えたか地に潜ったか、はたまたひっそりいずこかで生き続けておるのか。以上、東京を震え上がらせた岸本人ウメ殺人事件の顛末にてございます。さて、お次はまっさらの新作。これも言ってみりゃ一種のウメ話だ。墓の下から生まれた子供が妖怪変化をバッタバタとなぎ倒す。あの人は最後に何て言ったんだろう。最後は涼子さんだったのさ。他のどの人格でもなく。そして君に言ったんだ、感謝の言葉を。涼子さんが犬傷のところへ来たのは一種の内部告発だったんだろう。涼子さんの人格は何一つ真相を知らなかったが、彼女の体は見続けていた。けど僕は何もできなかった。そんなことはない。涼子さんにとっては君の存在自体が意味を持っていた。例えばもし N キズの事務所に君がいなかったら、涼子さんは依頼を取りやめたんじゃないかな。どうして？彼女の目が、脳が君を覚えていたのさ。12年前から待ち続けていた君のことをね。だからこそ N キズには若い頃の関口辰巳の姿が見えた。今回のことは君なくしてはありえない展開だったんだ。君はそれで？いずれは必ず訪れる破局を今日か明日かと待ち続ける毎日は死ぬより辛いじゃないか。どんな結末にしろ、その地獄から彼女を救ったのは君だ。だから彼女は最後に言ったんだよ、ありがとうと。見えるものが見えない、見えないものが見える。君は以前言ってたな、顧客長は子供をさらい、産めは子供を預けるもんだと。あの最後の時、涼子さんは顧客長から産めになったんだ。僕にははっきりと見えた。産めの夏だ。大丈夫ですか？またうちの人と長話してたんでしょ。静子さん、この坂は実は右に傾き左に傾きしてて、この辺りはちょうど逆勾配になっているんです。道幅も狭いからどうしても目は塀の方に行くでしょ。すると船酔いみたいな具合になって、ちょうどこの辺でめまいがするんです。お疲れ様。雪、この世には不思議なことなど何もないのだよ。
お邪魔しましょう。京都のお土産があるんですって。